おお、来たね、2代目こちらにお二人いらっしゃいます、はい、滋賀県出身の21歳、川岸アトムと申します。アトム、はい、はい、次は、はい、大阪府出身22歳、徳岡純平と申します。お願いします。滋賀県大阪アトム、それから純平君、あ、徳岡純平です、はい、はい、次は、大分県出身の27歳、進む光平と申します。よろしくお願いいたします。あちこち住んでますね、やっぱり出身地が。光平君、はい、頑張ってください、はい、そして、はい、石川県金沢市出身の小牧優太と申します。よろしくお願いいたします。まあ、ぜひこの4人を可愛がってください。よろしくお願いを申し上げます。ありがとうございます。周りのやはり自分の親ですとかその同級生は本当にお前にその橋幸夫という名前でやることができるのかその不安の方が大きいよと言われてしまいましたのでそういった言葉に負けないように頑張りたいと思います、はい。私のふるさとの、滋賀県には僕のことを応援してくださっている方がたくさんおられると思うので、その方々の期待に応えられるように、そして、橋幸夫さんを、これまで応援しておられたファンの方々にも、恥のないように、一日一日精進してまいりたいと思いますのでよろしくお願いいたします。一番若いのに一番しっかりした言葉でございましたね